悲しみの向こう、片柳宏。4月22日、悲しみの絆。亡くなった誰かを思って泣いている人は、心の中で亡くなった人と一緒に過ごしています。深い悲しみは、亡くなった人と残された人を結ぶ確かな絆。慰めようとするよりも、悲しみたいだけ悲しめるよう、黙って寄り添うことができますように。